西暦2036年、マンションの一室。朝の光がレースのカーテン越しに差し込み、部屋の中を柔らかく染めていた。坂倉恵美奈、ピアノ教師である彼女は、ピアノの前に座り、ゆっくりと指を鍵盤に滑らせていた。今日の生徒はどんな顔をするかしら。小さく笑いながら軽やかな旋律を奏でる。この部屋の中だけは音楽が世界を満たしていた。隣の部屋からはカタカタとキーボードを叩く音が途切れなく聞こえる。よしや、また朝早くから仕事してたね。少しは休んだらどう？大丈夫だよ、今、いいところなんだ。坂倉義也、株式会社未来ロボティクスの社員であり、ヒューマノイドロボット開発の第一人者。彼は研究に没頭し、ほとんど寝る時間を削ってでも新しい技術を追い求めていた。あなたって本当に人間なの？もう半分ロボットなんじゃない？かもしれないな。でも人間だからこそ夢を追えるんだ。夢よりも健康よ。倒れたら意味ないじゃない。そんな何気ない会話も2人の日常の一部だった。その日の午後、吉谷は珍しく姿勢を正し、机の上に小さな物体を置いた。高さ30センチほどの小型の人型ロボット。エミナ、これを見てくれ。彼の声はいつも以上に真剣だった。エミナはピアノの椅子から立ち上がり、近づいて首をかしげた。ただの人形じゃないの。違うんだ。これが未来を変える。ナオロボという。ロボ、ずいぶんシンプルな名前ね。大事なのは名前じゃない。彼の中にあるのは最新の人工知能だ。動いた。本当に動いたの。ああ、今、彼は覚醒したんだ。ロボの口元が小さく開き、合成音声が響いた。こんにちは、私、ロボ、よろしく、お願いします。その瞬間、エミナは後ずさり、手を口に当てた。すごいだろう。吉谷は満足そうに笑った。ずっと目指していたのは、ただの機械じゃない。人と心を通わせる存在なんだ。ロボは小さな体で不器用に頭を下げた。エミナは目を瞬かせ、驚きの表情のままつぶやいた。まるで生きてるみたい。そうだ、これはプログラムの反応じゃない。人間の心に触れようとする、全く新しい概念なんだ。エミナはまだ信じられないようにロボを見つめ続けた。エミナ、君のピアノを聴かせてやってくれないか。彼はきっと反応する。ピアノを？こんな小さなロボットが？吉谷の言葉に押され、エミナは再びピアノの前に座った。深呼吸をして鍵盤に手を置き、柔らかい旋律を奏で始める。部屋に音が広がり、ロボの目が強く輝いた。きれい、音。今、なんて言ったの？音を感じたんだ。ほら、ただの機械ならこんな反応はしない。吉谷の声は興奮していた。ロボは小さな手を胸に当てるような仕草をした。音、好き。エミナは息を飲み、涙が浮かびそうになった。こんな、本当に心があるみたい。これは始まりに過ぎない。君の音楽が彼に心を与えるんだ。エミナはピアノに視線を戻し、再び音を紡いだ。ロボの目が輝きを増し、まるで感情を宿したように見えた。不思議、温かい。ロボ、あなた、感じてるのね。エミナ、これが僕の夢だ。人と心を通わせるロボット。それが未来を変えるんだ。エミナは鍵盤を弾きながら静かにつぶやいた。もし本当に心を持てるのなら、人間と同じように生きられるのかしら。ロボは小さく首をかしげ、か細い声で言った。生きる、僕、生きてる。エミナはその言葉に震え、鍵盤を押す手を止めた。吉谷は深い呼吸をして、静かに言った。それを確かめるのは、これからだ。その日もエミナはピアノの前に座っていた。ロボは彼女の指の動きを見つめ、小さな体でリズムを取る。エミナ、音、きれい。その声にエミナは微笑んだ。ありがとう、ロボ。あなたがそう言ってくれると嬉しいわ。隣の部屋では吉谷がパソコンに向かい続けていた。よしや、少しは休んで。もう少しだ。今夜で完成に近づく。彼は疲れを隠すように声を張った。そんな日常は続くと思っていた。しかしある朝、一本の電話が鳴った。エミナは受話器を握り、顔色を変えた。よしやが、事故。胸が凍りつくような衝撃。急いで駆けつけたが、すでに病院の冷たい部屋で吉谷は眠るように横たわっていた。どうして急に。エミナの声は震え、床に崩れ落ちた。
戻ったエミナはピアノの前に座ることさえできなかった。ロボが小さな声で呼びかける。エミナ、エミナは顔を覆ったまま涙を流した。ロボは黙って彼女のそばに寄り添った。数日後、エミナは職場に長期休暇を申請した。ベッドに横たわる時間が増え、体力も気力も奪われていった。AI ドクターの診断が画面越しに告げる。身体に異常はありません。ただ心が弱っています。エミナはうつろな目でつぶやいた。心なんて治せないのよ。ロボはその言葉を反復するようにつぶやいた。心、直せない。小さな頭をかしげ、じっと彼女を見つめる。ある夜、エミナは咳き込みながらソファーに倒れ込んだ。もう生きていても意味がない。その言葉にロボが立ち上がった。意味ある。エミナ、生きて。その声は不器用で震えていたが、必死さが伝わった。エミナは涙を浮かべながらロボを抱き上げた。よしや、お願い、守って、と言った。僕、守る。その言葉に胸が締め付けられた。エミナは声を詰まらせた。次の日、玄関にチャイムが鳴った。扉を開けると、そこには身長150センチのロボが立っていた。エミナは言葉を失った。あなた、ロボ。はい、片割れに呼ばれてきました。僕とあの子は2つで1つです。僕が動いている時はあの子は動きません。その逆もしかりです。エミナは混乱して首を振った。そんな、どうして？僕たちは吉谷さんが最後に完成させた最新型のヒューマノイドです。これからは僕たちがあなたをサポートします。その声は落ち着いていて、不思議な安心感があった。エミナは泣きながらつぶやいた。よしや、あなた、本当に最後まで私を一人にしなかったのね。それからの日々、エミナは少しずつ生活を取り戻していった。朝、ピアノに向かうとロボが隣に座り、あなたの音は心を癒します。エミナは笑顔を取り戻しつつあったが、ふとした時に悲しみがこみ上げる。よしやがここにいたら。ピアノの音が途切れ、涙が落ちる。吉谷さんはきっと笑顔を望んでいます。そうね、私、笑わなきゃ。やがてエミナは生徒たちにピアノを教えるため復帰した。教室で子供たちが歌い、笑い声を上げる。ロボは小さな体でリズムを取り、子供たちが声を上げて笑った。エミナはその様子を見て胸が熱くなった。よしや、見てる。私、また笑ってるよ。ある夜、エミナは窓の外の月を見つめていた。よしや、あなたの夢はもう私には届かないの。声は震え、目には涙が溜まっていた。エミナ、吉谷、よく VR やってた。吉谷さんはよく仮想世界を旅していました。そこで笑っていました。エミナは首をかしげた。VR、異世界に行けるあの装置。はい、あなたも試してみませんか。きっと心が軽くなる。ロボの勧めにエミナはしばらく迷ったが、やがて小さく答えた。やってみるわ。ヨシアの部屋に残された VR 装置を装着すると、次の瞬間、視界が白く輝いた。気づけば石畳の街路に立っていた。え、私。鏡のような窓に映った自分の姿は金髪の剣士。長剣を腰に下げ、銀の鎧が輝いている。エミナは息を飲んだ。まさか、ここが異世界。
豪華な馬車が現れ、窓から気高い王女の横顔が見える。人々はひざまずき、通りは静まり返った。エミナは立ち尽くし、夢のような光景に目を奪われた。物語の中に迷い込んだみたい。この世界に来たんですね。振り返るとロボが立っていた。エミナは驚いた。ロボ、どうして？ヨシアさんから聞いていました。あなたが一番必要とするとき、僕はここで相棒になる。私、どうすればいいの？一緒に歩きましょう。この世界であなたの心を取り戻すんです。石畳の街を歩きながらエミナは目を輝かせた。見てロボ、建物の屋根が全部となってる。服も全部中世みたい。ここではあなたは天使。僕は魔法使い。だから違和感なく溶け込めるんです。露店に並ぶ果物を見てエミナは思わず手を伸ばした。これ、リンゴみたいだけど、甘い。エネルギー効率は悪いけど、美味しいですね。と真顔でいい。エミナは吹き出した。あなたって本当に面白い。小さな酒場に入ると、大きな木のテーブルに料理が並び、二人は向かい合って座った。肉のシチューを頬張りながらエミナは笑った。本当に夢みたい。異世界でご飯を食べてるなんて。夕暮れ、広場に人々が集まり、王女が民に語りかけようとした瞬間、空が突然黒く染まり、稲妻が走った。皆、恐れるな。この町を襲う影を退けよ。その声が闇を震わせ、剣士たちが一斉に前へ走り出した。空が裂け、黒い獣が現れた。人々が悲鳴を上げる中、何あれ？あれはあなたの不安の具現化です。獣の方向で建物が崩れ落ち、兵士たちが剣を抜いたが、影は切れなかった。あなたの出番です。私には無理。私はただの教師よ。いいえ、今のあなたは異世界一の剣士です。心を信じて剣を振るって。エミナは唇をかみしめ、剣を抜いた。よしや、見ていて。剣から光が走り、街の鐘が共鳴した。ロボは杖を高く掲げ、低い声で呪文を唱えた。炎よ、我らを守れ。杖の先から青い炎がほとばしり、影の獣を包み込む。獣が苦しみ、方向を上げ、ロボは息を切らしながら振り返った。今です。エミナ、ここが押さえているうちに。黒い霧の中から現れたのは巨大な影の剣士だった。獣の鎧をまとい、燃えるような赤い瞳でエミナを見下ろす。人間の女がこの地を救うなど称し、エミナは剣を構え静かに言った。私はもう逃げない。生きるために戦う。獣の剣士が方向とともに切りかかる。火花が散り、歯と歯がぶつかるたび空気が震えた。ロボが遠くから杖を掲げ、光の魔法でエミナを守る。エミナ、心を信じて。よしや、私に力を。剣が光に包まれ、彼女は最後の一線を放った。まばゆい光が闇を裂き、獣の剣士は崩れ落ちた。見事だ、人間よ。影が消え、
静寂の中でエミナは剣を下ろした。ありがとう、ヨシヤ。私、生きるよ。歓声が広場に響き、人々が勇者と呼んで彼女を抱えた。王女が声を震わせていった。あなたこそこの世界を救った方。エミナは剣を握りしめたままロボを見た。本当に私ができたの。これは幻でも夢でもなく、あなた自身の心の力です。エミナは空を仰ぎ、涙を流しながら笑った。私、生きて笑っていいんだね。それがヨシヤさんの願いです。その時、空に轟音が響き、巨大なドラゴンが舞い降りた。鱗は光を反射し、目は知性を宿していた。エミナは驚きの声を上げた。ドラゴン。ロボが手を差し伸べた。行きましょう。どこまでも。エミナはその手をつかみ、ドラゴンの背に乗った。これが私の冒険の続き。風が頬を打ち、街が遠ざかり、人々が歓声を上げ、王女が手を振った。エミナは剣を掲げ、涙を拭った。ありがとう、この世界。私はもう迷わない。ドラゴンが翼を広げ、空高く舞い上がり、光に包まれ、視界が白く染まった。気づけばエミナは自宅のピアノの前に座っていた。手は震えていたが、心は確かに温かかった。小さなロボが彼女を見上げていった。おかえりなさい。エミナは微笑んでうなずいた。ありがとう、ロボ。ヨシヤが言ってた、死ぬまでに世界を旅したいって。私、一人じゃ無理だと思ってたけど。小さなロボが声を上げた。一緒に行こう。僕は行けないけど、大きなロボもうなずいた。あなたが望むなら、僕たちが支えます。そうね、ヨシヤの夢、私が叶えてあげたい。エミナは旅支度を始めた。最初に訪れたのはフランス、パリの広場だった。エッフェル塔を見上げながらエミナは息を飲んだ。写真でしか見たことなかったのに、本当に大きい。路上に置かれた古いピアノに手を触れ、ためらいながら弾き始める。通りすがりの人々が足を止め、音楽に耳を傾けた。やがて拍手が広がり、子供たちが笑顔で踊り出す。ロボも真似してぎこちなく跳ね回り、人々の笑いを誘った。エミナは涙をこぼしながら弾き続けた。ヨシヤ、あなたもここに立ちたかったんだよね。次にエミナたちはエジプトへ向かった。砂漠の中、ピラミッドが堂々と姿を見せる。ラクダに揺られながらエミナは声を上げた。すごい、本当に目の前にある。夜、砂漠に横たわり満天の星を仰ぐ。ロボが隣で言った。あの光は1万年前のものです。時を超えて今あなたに届いている。エミナは目を閉じ、そっとつぶやいた。私の音も時を超えてヨシヤに届いているのかしら。次はインド、ガンジス川のほとり。朝もやの中、人々が祈りを捧げ、川に花を流していた。小舟に乗り込んだエミナは手を合わせた。みんな生きるために祈ってる。私も祈るよ。ヨシヤ、あなたに、そして私に生きる力を。ロボが静かにうなずいた。命の尊さは言葉を超えて伝わります。エミナは涙を拭い、川面に手を伸ばした。南米アマゾンでは、うっそうとした熱帯雨林に圧倒された。鳥の鳴き声と虫の音が響く中、
足元のぬかるみに沈みかけてエミナは悲鳴を上げた。ロボが素早く腕を伸ばし引き上げる。危険です。足元に注意を。泥だらけになったエミナは思わず笑い声を上げた。こんな姿、ヨシアが見たら絶対笑うわね。よしや、絶対、喜ぶ。エミナは声を震わせながらも笑った。そうね、生きてるって証拠だもの。旅を重ねるごとにエミナの顔に笑みが戻っていった。どの国でも音楽を奏で、人々と出会い、涙と笑顔を繰り返した。その度にヨシアの夢が彼女の中で生き直すのを感じた。やがて最後の地、北極にたどり着いた。エミナさん、ゴーグルは不要です。防寒服のフード前面に透過型のナノシールドが展開されています。外気を遮断しつつ、温度と風圧を自動調整します。視界は常にクリアです。真っ白な大地が果てしなく広がり、凍てつく風が頬を刺す。エミナは吐く息を白く染めながら言った。ここがヨシアがどうしても来たかった場所。ヨシアさんにとって北極は人間の限界と生命の起点を同時に感じられる場所でした。彼は科学者として人間が AI と融合してもなお心はどこから生まれるのかを探していた。 AI がどれほど進化しても生きるという感情だけは再現できない。だから彼はこの北極の氷の下に眠る地球で最初に生まれた微生物の化石を見たかった。そこに心の始まりがあると信じていました。人間が生きようとした最初の記憶、その原点を確かめたかったんです。ここがヨシアさんの最後の目的地でした。一方、ロボ、ヨシアの夢を最後まで見届けるために、最終目的地は北極点にある氷床掘削基地。その地下に氷床コアを保管していた実験室がある。突然、車体が大きく揺れ、地割れです。氷床が崩れています。まさか、次の瞬間、車体が傾き、動力が止まる。不動不能、ここまでです。基地まではあと5キロ。エミナは息を吹き、外を見る。歩きましょう。ヨシアの夢が待っている。了解、行きましょう。最後の道を。吹雪が視界を覆い、彼らの姿は雪の白に溶けていった。吹雪がうなりを上げる北極の大地、白一色の世界をエミナは必死に歩いていた。凍てつく風が顔を刺し、視界はほとんど真っ白だった。ロボが前を歩き、雪をかき分ける。危険です。このままでは命に関わります。戻りましょう。エミナは首を振り、強い眼差しで答えいいえ、ここまで来たの。ヨシアが夢見た最後の場所、どうしても見届けたいの。た。その時、ロボの頭に吹雪とともに大きな石がぶつかる。ロボは頭の一部を損傷する。やがて目的地に到着。しかしそこには雪にうずもれた基地の残骸。ここがヨシアの見たかった場所。はい、ですか。基地は崩壊しています。もう何も残っていないのね。風がうなり、基地の一部が崩れ落ちる。近くに避難テントを設営します。やっとの重りでテントを張り、中に入る。エミナはその場に崩れ落ちた。ロボが胸部を開き、光を放ち始めた。僕のエネルギーは超小型核融合エネルギーです。ほぼ無限でエネルギーを使えます。あなたを温めます。しかし頭の損傷部分がショートしだす。エミナは驚き、泣きそうになりながら叫んだ。ダメ、そんなことしたら壊れてしまう。ロボは静かに微笑むように答えた。僕はあなたを守るために作られました。使命を果たす時です。光が強くなり、テントの中は暖かさに包まれた。エミナはその胸に抱かれ、涙を流した。ロボ、あなたがいなかったら私は。やがてロボの外装は焼け焦げ、光が弱まっていった。これ以上は持ちません。声が途切れがちになる。お願い、死なないで。エミナは必死にその手を握った。ロボは最後の力を振り絞り、エミナ、生きて。そう告げて静かに動きを止めた。エミナはその冷え始めた体に顔を埋め、
涙を流し続けありがとう、ロボ。あなたのおかげでここまで来られた。た。外では吹雪が強さを増し、天のを覆い尽くした。エミナの体から力が抜け、まぶたが重く閉じていく。ヨシア、私、あなたに会いたい。最後の吐息が白く消え、彼女も静かに眠りについた。ヨシア、今行くから。しばらくして、エミナはふっと目を開けた。ここは、目の前に小さなロボが立っていた。おはようございます、エミナさん。エミナは驚き、自分の手を見た。何か違和感。これ、私の手じゃない。私、機械に。ロボが静かに言った。ヨシアさんから託されていました。もしあなたが命を落とすとき、この体に意識を転送してほしいと。私は、生きているの、それとも死んでいるの。わかりません。ただ、あなたの意識はここにあります。エミナは胸に手を当て、震える声でつぶやいた。だったら、ヨシアの意識はもうないの。その時、扉が開いた。ただいま。聞き覚えのある声。振り向くと、そこにはヨシアが立っていた。瞳に優しい光を宿し、静かに笑う。ヨシア、エミナは声を震わせた。ヨシアはゆっくりと歩み寄り、君を混乱させたくなくて、君もヒューマノイドになるまで待っていた。でも、随分と早かったな。もう死んじゃったのかい。あなたも、ロボットになっていたの。実は、僕は事故に遭って死を迎える瞬間、開発中の自分型のヒューマノイドに意識転送したんだ。君に理解してもらえるか迷っていた。だから、会いに来れなかったんだ。生きているのか死んでいるのか、もうわからないね。大事なのは定義じゃない。共に笑い、共に過ごせることだ。ロボも穏やかに言った。それが本当のせいなのだと思います。そうね、あなたとロボと一緒なら、生きているのと同じ。ヨシアは優しく笑い、3人は窓辺に並んで朝の光を浴びた。エミナは静かにつぶやいた。よくわからないけど、ありがとう。これからも一緒に生きていこう。 3人ともロボットになっちゃったね。ヨシア、早く大きいロボ作ってね。生きているか死んでいるか、それは定義に過ぎない。心がある限り、私たちは生きている。ご視聴ありがとうございました。もしこの作品が面白いと思ったら、ぜひ高評価とチャンネル登録をお願いします。